はい、釣りマナゴンごと特派員の久保です。時刻はお昼の12時です。ちょっと午前中仕事がありまして、午後から暇になったの上がりなんで、また鳴島の防波堤に来ております。地元の方がこう何日間かやってて、ゴマが釣れてるらしいんですけど、さて今日どうなりますか。よろしくお願いします。サンバソウ22、23センチってとこですかね。ちょっと裏側に逃がします。釣りマナゴン見てください。すごいですね。ホール中にすごい小魚が当たってきて、着底すると何も当たらないんですよね。そもそも短時間しかできないと思ってたんで、机さちょっとしか持ってきてないんですよね。こんなに悟りが多いとちょっと途中で終わっちゃうかもしれません。マナゴン
行きました。取った。ああ、馬力あったなこいつ。52、3ってとこ。ああ、やった。めっちゃ嬉しい今日。おっと。おお。さあ、52センチってとこでしたね。さあ、よかった、ありがとうございます、重量はちょっと持ってきてないんで測れませんので、長さだけ。ありがとうございます、よかった。はい、掃除も終わりました。もう今日これで終わりたいと思います。はい、52センチでしたね。よかったです、ありがとうございます。じゃあ釣りマナゴン、これで終わります。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。よければコメント、感想よろしくお願いします。よろしくお願いします。